皆様こんにちは、おともです。引き続き関羽伝の続き、やっていきます。今回は第3章。董卓が虎牢関で討たれた後、軍友たちは割拠して天下を狙うようになった。そんな中、未だ拠り所を持たぬ劉備とそれに付き従う関羽張飛の義兄弟は、流浪の果てに曹操のもとに身を寄せる。折しも揚州で袁術が帝位を戦勝しようとしていた。これに怒った劉備は、袁術討伐のために曹操から兵馬を借りる。交換条件として関羽は曹操の客将となり、劉備と離れ京都に残ることとなった。わしのもとにはとどまれぬか、関羽よ。曹操殿のなさんとする道は利。そこには確かに大義があろう。しかしこの関雲長の義は道ではなく、道を行く人と共にある。あくまで人の生を行くか。共に歩むと誓った兄弟たちとの絆のため、曹操殿のご公儀には関東の戦で報いさせていただく。我が利に収まらぬのも大器ゆえか。ままならぬものよ。これだよ。はい。そんで関羽伝では虎牢関に続き、撃破数稼ぎが重要となるこのステージ。目安では800人ですか。強襲もあるし、いい感じに撃破数を伸ばしていけるはず。攻略についても関羽の性能なら楽勝。と見せかけて実はちょっと問題あり。というのも関羽は見た目に反して、面牽制力がやや薄い。全攻撃の序盤は割と狭い範囲をフルモーションが多いからな。中盤以降は範囲は広がるけど隙が大きくなる。また、長押し無双乱舞も意外と途切れやすいため、牽制がてらゲージ溜めつつ乱舞、戦法は、ハイパー武将との連戦では余計な時間を食いやすい。その蓄積の結果、白馬遠心の陥落リスクも膨らんでいくと。そこで重要となるのが、安全性と継続性を確保できるコンボと押し込み、無双乱舞にできるだけ頼らず、関羽の雄大豪快なコンボモーション。これらを振るっていくことが肝要。関羽の性能、そしてそれを理解し引き出す、プレイヤー操作の進化が問われるわけです。それじゃあ始めるか。関羽伝第3章。関東の戦い。流浪の果てに、曹操の元に身を寄せた劉備三兄弟。袁術討伐に劉備張飛に兵馬を貸し与えた曹操への抗議のため、関雲長、袁紹率いる大軍勢を蹴散らす。袁紹、質も数も備えてきたが、いい軍だ。この戦、気略で活路を開かねばなるまいな。大きな獣ほど多く食らわねばならぬもの。軍もしかり、敵の急所は武装の兵糧庫でしょう。とはいえ迂闊には動けません。今は袁紹を凝視し、機を待ちましょう。敵の襲撃だ。というわけで始めてます。まずは白馬の防衛。純真心配延滞燃焼弾量。これらを全部平らげたいね。遠心防衛間に合う。まあ大丈夫よ。ちょっと際どいけど、という感じで純真撃破。心配のやつも多い。この初戦で重要なこと、それは純真に白馬内で家計を打たせないこと。だから戦闘は白馬の手前で行いましょう。また、純真は撃の副将付き。その点でも優先して、撃破すべし。心配の撃破、順調。円炭が接近してるんで出向いてやるか。こっから円炭、炎症、弾量と、副将付きハイパー武将との3連戦。気合を入れていて、ハイパーか武将は長押し乱舞一発では倒しきれない。そう。だからできるだけ、無双乱舞を頼らずに敵将を削る必要がある。というわけで一人と進行方向で、安全を確保し、行くぞ。この連2連大回転なぎらしし。円炭撃破、今後の継続が楽しい。炎症が来たんでそのまま迎え撃つ。
なんか奇襲なったな。今の手すりのとこが川崎城で、別エリアの境目になってるっぽい。それはいいとして引き続きコンボをつなげ、エリクビ掴んだらまずはレンに出て敵へ耕し、敵の接近と補足を入れてたら、行くぞ、ぐるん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 。いやーそうかい。これがさっき言ってた、安全性と継続性を確保できるコンボと押し込みか。そうそう。ラングを節約しつつ、自慢の踏み込みが生きる。炎症撃破。ちょうどよく残量が飛ばされた。それじゃあ使うか。行くぞ、強襲発動。8が最後の強敵を叩くれ。ぐるん、ぐるん、バーン。残量撃破、これで分身の刃。やはり頼もしいことこの上ないぜ。覚醒極み。これで白馬の防衛は完了。味方も前進してる。頑張ってな。次は遠心の防衛だ。兄さの恩義、我が刃で返そうぞ。乱領を討ち取ったか。見事なり関羽よ。なんと乱領が撃たれたというのか。専用セリフが心地よい。ガンの操作時には、残量群衆撃破時に専用セリフがつく。早々に止めてくれる。ただしその分、敵軍の指揮低下が遅れます。このせいで遠心防衛の難易度が間接的に上がっておる。挟むタイミングが良くなかったか。話を戻して遠心の防衛、燃やされてますけど。間に合ったからセーフ。拠点成長しにかけてんだよな。このように白馬遠心防衛で片方を先に殲滅しきるのは効率的だけど、陥落のリスクも大きい。勘をもってしても結構際どいです。頑張りましょう。片側殲滅やるなら遠心からのがいいかもな。遠心は群衆までの4分弾だけ倒せばいい分、白馬より短く済む。話を戻して観音欧州を撃退し、エンズと戦っておる。ちょいボコられたけどいい感じの配置にできた。バーチョンループで後方からの補足を抜き去り、中2と中盤以降エリアチェンジ。状況が整ったら行くぞ。レン無分大回転マニラで守備。見たか、この継続性こそ関羽の真骨頂。横材な動外など届かぬのだよ。ノリノリで延期撃破、あとは群衆だけ。お、ちょうどよくしてくれた。それじゃあ全力で叩き潰す。本日2度目の強襲所。まずは強攻撃で吹っ飛ばし。よしエリクビ掴んだ。敵が集結しきる前にコンボをつなぎ。行くぞ、ぐるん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 。群衆撃破、断分コンビなど遅いに足らず。我が刃で返そうぞ。さすがだな関羽。群衆を打ち倒すと。何？群衆がやられただと。このレソソ、相当な将を従えておるな。これで白馬遠心、両方の防衛完了。現在開始4分27秒。早いぞ。余計な回避や防御が減れば、結果的に速攻も叶うと。その通り。手数と押し込みに優れる連2と、後半への連攻撃後半。これを補足から逃れ、安全に触れるように進行方向と角度を調整しつつ、使い分けましょう。話を戻して夕壁を食い止めねば、関東上の東西両門が攻撃され始めたら、曹操が味方を交代させちゃうからな。すると敵がなんか進軍してきて、白馬遠心防衛も危うくなる。そうそう。だからその手前の関東上東一人での陥落は、その交代命令のカウントダウン開始とも言えるわけだ。押し込めまだ猶予はあるけど、なるだけ落ちる前に夕壁へ叩け。夕壁撃破、これで味方の交代はなくなった。引き続き前線で存分に暴れてくれ。続いて関東上西門の防衛。開始5分8秒。いいペース。おっともう勝者が完成してたか。壊されば。よしよし、切りつかれずに済んだか。敵の勝者の建造か門突は、どちらも思った以上に早いです。特に縄文前で敵軍団との交戦に気を取られてるうちに縄文突破、というパターンはよくある。なので戦う時はできるだけ、縄文と勝者の建造地点が視界に入る範囲内で。これで西門防衛完了、前線に戻るぞ。2枚目の伝書もストップできた。嬉しい。コーランが敗走したか。これで遠心の味方軍団も攻め上がってくれる。頑張ってくれ。コーランが敗走したことで菜園が動き出した。こいつはほっとくと遠心をこぼえたりしてくる。うっとうしい。菜園
撃破、副将なしなら敵じゃない。このまま新規も片付ける。武装に近づくと出てきます。と言っても副将触れてないんで、そこまで緊張しなくていい。遠くから矢を飛ばしてくる旧兵だけ注意かな。なんかガードブレイク吹っ飛ばし矢を多用してくるんで。新規撃破、これで嘘に突っ込めるね。どうやっと撃破数稼ぎの仕上げにかかろうか。最後の戦況確認。現在開始7分18秒。陳輪と放棄だけまだ耐えてるな。まあ倒れるのも時間の問題よ。このまま突っ込むぜ。まずはいつも通り奇襲で準受けをタコ殴り。さあじゃんじゃんかかってこいこい。関運長が全部平らげてやるぞ。強襲の発動。敵将の設定まとめてなり食らう。行くぞ。ブルン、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 ブルン。軍砲が倒れた。それに加工本が同期撃破。よしよし、あと敵将4人。交流戦は勝ったゆえんで離脱します。撃破数も稼げないしな。開始で逃げるなんて投げはしないで。関羽なら連攻撃の組み込みで離脱ができちゃうんだぜ。まあ強襲中じゃないと危ないがな。と喋りつつ勝ったの撃破。そして陳輪も最長。よいこうも倒れた。よしこれで残るは炎症のみ。このまま削り切るぞ。炎症撃破、これで攻略完了です。全編サクサク攻略できたな。これぞコンボ力。炎症が将の首に本義には十分報えよう。曹操め、拙者俺にて失礼つかまつ。やはり我が元を去るか可能。しかし劉備の行方は分かるまい。関戸と共に天下をかけるまで神の笑顔をたどれば宮にじゃはおられよう。得難き男をついに得られなんだか。さらばだ、つつがなく生きよう関羽。関雲長、意を貫き進むのみ。クリアタイムは8分11秒。撃破数697人。目安に届いてないんですが、まあええやろたまには。黄金古老間で目安かなり超えてるんで、多少のブレは許容範囲。それより今回はできるだけ無双乱舞に頼らない戦い。これができたのが良かったね。不安定な乱舞に頼るのではなく、踏み込みを生かしつつ連攻撃を使い分ける。より関羽を強く使うために、覚えておきましょう。では、関羽伝第3章はここまで。次から後半戦、張り切っていこう。ご視聴ありがとうございました。